日本の人気女性プロゲーマーが170センチ以下の男に人権なしと発言し選手契約が解除された件は、ゲーム大国の韓国でも話題となっている。日韓の複数メディアによると、e スポーツチームのサイクロップスアスリートゲーミングは17日、公式サイトを通じて、所属プロゲーマーの田中奈選手と契約を解除したと報告した。サイクロップス側は田中奈選手との選手契約解除のお知らせとし、当社は2022年2月17日をもちましてサイクロップスアスリートガミンに所属する田中奈選手との選手契約を解除いたしますと伝えた。これに先立ち、田中奈選手は去る15日に行ったライブ配信で、Uber Eats を利用した際、デリバリーした男性スタッフから連絡先を尋ねられたと告白。背が低くて、多分165くらいしかなかったとし、170ないと、正直、人権ないんでなどと発言し、炎上していた。自身の発言が炎上していることを受けて、田中奈選手はそういう意図ではありませんでしたが、不快に思われた方が多いようなので撤回します。すみませんでしたと謝罪した。しかし、サイクロップス側は2022年2月15日の田中奈選手の配信中における不適切な発言と姿勢は、当社として決して容認できるものではなく、選手契約解除という判断に至りましたと説明。また当社は、いかなる差別的侮辱的な行為や言動 SNS 等での発言も許されるものではないと認識しており、すべての人にとっての多様性を大切にしております。今後、所属選手の教育、指導等管理体制を強化し、再発防止を徹底してまいります。とした。